ということで今回もやっていきたいと思います。とりあえず巣穴からエネルギーが少しだけ、このゲットしよるそのエネルギーとやらは一体何なの？てか目的地は、あ、こっちの方角か。目的地の方角にとりあえずは行きたいよね。お、クラブ、野生のクラブが現れた。お、あられに変わったよ、天気が。マジでマジか。じゃ、ワンパチ、ワンパチ大丈夫かな。体力今多分8しかないよね。6やった。回復してあげてください。思ったより低かった。このあと2匹のポケモンが行動不能になりながらもなんとか体力を減らしていき、オッケー、よし、オッケー、やった、クラブを捕まえた。こちらの犠牲も大きかった。さあこれでクラブの新しい情報がポケモン図鑑に登録。クラブサワガニポケモン、海の近くで見つかる。大きなハサミはもぎ取っても後からまた生えてくる。海の近くじゃないけどね、全然てかあれよね、あの出発したところはどこだったかしら。もはやわからなくなってきたけど、確かあの体力を回復してくれたはずやけん、じゃそこで体力を回復してからまたやってこようかなと。あれの真正面やったよね。じゃあ体力を回復してきます。はい、体力回復してきました。でなんか戻ってくる途中にさ、山男的なやつがおったんやけど、あれはどこに行ったのかしら。あ、おった。これはトレーナーってことかな。え、違うの、誰君。はいはい、今日もとっておきの食材取り揃えてるよ。おお、マジで。え、パスタ、フライ盛り合わせ、レトルト麺、豆缶、キノコパック、レトルトカレー、めっちゃいいやん。明日も来てくれよな。行商人なの。ペリッパー、これはやっぱり水よね。あ、やっぱりそういうことか。ってことは遠回りになるということだ。お、見て、水の中にもあるあの巣。なるほど、そういう感じか。ちょっとペリッパー、君も捕まえたい。私はとても強そうなペリッパー、強そうらしいけど、こういうのさ、クイックボールでいけるんじゃないの。どうよ、とても投げる隙のある相手ではない。そんなに無理やんやめてー、翼で打たないで。もう、あの、私は体力を回復してきたところなんです。やめてください。やめてください。怖ー。よし、じゃあちょっと遠回り気味に、この湖の周りをぐるっとしながら、あっちの、なんだった？なんとかシティ。エンジンシティです。を目指していこう。これ絶対あれの進化系やと思う。いいよね、確実にそうよね。野生のホルードが現れた。なんかおっさんだおっさんです。なんだかものすごくおっさんだ。もうちょっと可愛く進化させようよねつらー、めっちゃ腹巻きやん。あれ、手も突っ込んでます。おっさんはなかなか手ごわく、次々と味方ポケモンが倒れていき。地面タイプなんかな、そういうわけじゃない。水鉄砲、怖い怖いよ。水鉄砲、うわ、やっつけ、効果抜群。マジか、そこマジか。こんだけ粘ってこんだけ粘ってやっつけてしまうか。ちょ、待って、回復してこよう。私回復してこよう。ここまで来たけど、まあ、まだそんなに進んでないやろ。
はい、回復してきました。ってことで、さあそろそろ私は目的地に着きたいよ。野生ポケモンなんかね、まだまだね、捕まえてない野生ポケモンはいっぱいある。あ、この人回復してくれる人じゃない？もしや。うわ、違うトレーナーや。私とっても強いよ。お小遣いもいっぱい持ってるし。どう？ポケモン勝負してみる？してみます。じゃあ早速、ポケモン勝負開始。これは、ポケモンブリーダーのテツコが勝負を仕掛けてきた。ブリーダーなんや。なるほど。思ったよりおばさんなんやね。え、猿乗り。マジで？いきなり一番最初のポケモン使ってくるトレーナーとか出てくるんや。あ、雨になった。よっしゃ、火の粉で。やっつけたるわ。でも炎もだいぶなんか弱くなりそうな。お、やけどしてやん。てか、レベルのせいか、全然、効果抜群とか言われても全然効かないんですけど。全然効かないんですけど、つら。相手はポケモン3匹持っとんやね。なるほど。あ、でも、徐々に効いてきだした？いいぞ、いいぞ。なんなら、その辺の野生ポケモンの方が強いんですけど。ブリーダーさん、ちゃんと育てないと。お、どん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 いい感じになってきたね。急所に当たった。効果は今、お、もうそれでいったんじゃない？イェーイ。やけどで。ことは野生の猿乗りとかも出てき出すのかな？どうやろ。メッソン、え、もしかして、あれ ?3 匹って、その3匹を持ってるってこと？入れ替えます。ワンパチでいくわ。ワンパチなんかモンスターボール持ったんやけど、何戻してくれてはないのあれ。拾ったやつ戻してくれてはないということかな。自分で回収してください。絶対そうやって、絶対サルノリメッソンヒバニー持っとるやろ。そん中の一匹くれんかな。いけー、ほっぺスリスリー。よし、いいぞいいぞ。最初の町のジムリーダーは何タイプなんやろうな。そのポケモンを中心的に育てていきたいという気持ちはあるけれど、でも一応今のところいい感じにね、いろんなタイプのポケモンはゲットしとると思うんやけど、どうかなどうかな。もうバシバシほっぺスリスリしていこう。超夏キヨルだけみたいにしか見えんけど、周りからほっぺスリスリの擬音がバッシバシというのも変な感じですが、いいね。でヒバニーやろきっと。お、ワンパチレベル13、カムカメレベル13、いいね。ほらヒバニーやん、やっぱり。ってことはここはカムカメで行こう。あの水タイプのポケモンの可愛い子が欲しいな。カムカメに謝ってください。可愛い子が欲しいな。今んとこ水タイプカムカメやけど可愛くないんよね。進化するんかな。進化して可愛くなるタイプやったらいいんやけどな。水鉄砲てか、ブリーダーさんすごすぎやろ、最初の3匹持っとるとか。え、待って、カムカメ強くない？え、なんかめっちゃ強くない？どうした？急所に当たったわけじゃないよね今の。だってレベルだって同じレベルやろ。さっきまでの効果抜群でもそんなに効かんかったよ。え、ごめん、可愛くないとか言ったけんか。ジグザグもレベル11。私に勝つなんてすごいじゃん。ワイルドエリアの達人だね。ありがとう。おお、賞金太いね。鼻も太かったですが嬉しい。君とっても強いじゃん。ご褒美にいいこと教えてあげる。ワイルドエリア落とし物がとっても多い。いろいろ拾って売ったらお小遣いいっぱい貯まるよ。私はもっと強くなるよ。また勝負しようね。あ、いなくなるタイプの人なんや。へえ。あ、今のは、何やった？なんてポケモンやっけ？ちょっと名前忘れた。けど、うわ、ネイティを飛び寄る。ん？落ちてるぞ、何か。モンスターボール！やった！
かやっぱりなんかめっちゃいろんなポケモンおるなね。ここで新しいポケモンとか捕まえていきよったらめちゃくちゃ、あのピンクの光はやっぱりなんか特別なんかな。そしてここ巣穴からエネルギーが溢れ出ている。何これ、マックスレイドバトル。ダイマックスポケモンに勝つと捕まえることができます。他にもここでしか見つからない珍しい道具を手に入れることもできます。野生のダイマックスポケモンはとても強力です。技を連続で放ってきたり特別な行動をしてきます。4人で協力して戦うのが重要になります。うわ、やっぱ4人で協力するのが大事なんや。なるほどね、それはちょっと辛いかもしれない。1人、いやでもちょっと見てみたいよね。一人で挑戦してみよう。とりあえずサポートのトレーナーが参加し、サポート？コンピューターってこと？一応誰か来るんや。へえ。さっきの鼻のでかい人もやってきてます。おお。なにこれ、でっかいホウホウ来た。ホウホウが現れた。なんかそれぞれ一匹ずつポケモンを使うことができるっていうのを言ったけど、あ、でも入れ替えとかは別にできるってことかな。え、それならさ、あれ？私のポケモンはもうこれって決まっとるってことか。なるほど、ね、これは多分そのサポートのトレーナーたちのポケモンってことや。なんでそんな可愛らしいポケモン持ってきた？ダイマックス、巨大化できる、ダイバーン、ダイナックル、ダイアタック、ダイナックル、ほうほう。ヒバニーも巨大化できるの。てかみんなでかくなれるんかな、もしかして。わからんけど、うわでっか。いやでっか。ひゃー、ヒバニー巨大化。おー、体力も増えた今、もしかしてそういう感じ。なんでみんなそのまんま挑んでいくん。あ、でもすごいね、サポートコンピューターでもあんな感じで。ちょっと待って、一発でやられてよあの子。一発でやられてよあの子。おい、サポートをちゃんとしてよ。上空の嵐が勢いを強めている。何、怖い。ダイナックル、うわ空中から、なんか上空からでっかい拳が現れたけどそんなに効いてない。そんなに、あ、でも味方の攻撃が上がった。なんかあ、みんな電気タイプなのは結構いい。みんなじゃないんか、一匹だけ。あ、でもやっぱりサポートだけあって強いね。リチャブル一気にやられたけど。ダイバーン、うわーなんかかっこいい。耳から炎出た今。耳から炎出たよ、やば。え、てかあれやん、日差しが強くなった。炎系、おっと怖い。炎系いい感じにパワーアップしたんじゃない今で。これやっつけたら捕まえれるの？体力ゼロにしたらいいってこと？だって多分今の状態は攻撃しかできん感じになっとるよね。え、これ巨大化するポケモンと巨大化せんポケモンがおるんかな、どうなんやろ。この方法はなんか特別なの？なんかいまいち何もかも把握できてないんやけど。え、何？なんか元気になった。時間制で復活できるってこと？全滅せん限りは復活できるってことなんかな。とりあえず日差し強くなったっぽいけん、ダイバーン使ってこ。お、あ、めっちゃいい。いけいけ、ダイバーン、とどめ、やった、とどめさせれたわ、嬉しい。方法が弱っている。今ならボールを投げるチャンス、捕まえます。モンスターボールで捕まえれる。これめっちゃかっこいいんやけど。なんかあ、巨大化するんや、そこも。もうドッジボールを投げよるかのよう。でそれちっこくなるの？じゃないと持ち歩けんけど。捕まえれる？これは。おー、捕まえた。小さくなった。やった、方法捕まえたぞ。これはもう普通の方法とかすんだろうか。
ほうほう捕まえた。あ、でもなんかいろんなアイテムがゲットできるんやね。めっちゃいいやん。で、ちなみにこのなんか、一番上にあった経験飴。これはなんか経験値がゲットできるらしくって、不思議な飴とはまたちょっと違う感じみたいやね。ダイマックス飴ってなんなんやろ。なんかよくわからんけど、いろいろとゲットできる。トライアタック？え、なに？技マシンもゲットできるの？へぇー。方法のデータが新しくポケモン図鑑に登録されます。やっぱり捕まえた後は普通なんやね。ほうほう、フクロウポケモン。いつも一本足で立っている。足を入れ替える瞬間は素早くてなかなか見られない。ボックスへ送っていこう。でもなんかすごい貴重な体験。ね、いいね。なんか、水面ブクブクしだした。あ、ポケモンあれ。へぇ、水面にもこうやってポケモンが現れるんやね。でも、お、びっくりした、メモ。ワイルドエリアには、ワットというエネルギーが溢れている。光っているポケモンの巣や、光っている野生のポケモンからだ、ワットを手に入れることができるぞ。ワイルドエリアにトレーナーにワットを渡すことで、いろいろなアイテムがもらえるぞ。へぇー。まあ、なんか、とりあえず、4人で挑むのがいいとは書いとったけど、1人でも全然、サポートトレーナー、コンピューターが、協力してくれるけん。え、全然いいね。普通に倒せる。そしてなんかいっぱい人がいるんだけど、トレーナーですか？いや、キャンプへの一歩を踏み出したトレーナーよ。私は人呼んで、キャンプキング。キャンプのサポートをしている。誰だって最初はルーキー。キャンプについて何かあれば気軽に声をかけてくれよ。キャンプについて何か力になれることはあるかい？あ、テントの色変えれる？君のポケモンに似合う色にテントをアレンジしてあげよう。選べないの？ふんふん、そうだな。君のヒバニーにちなんで、炎色はどうだろう？もうちょっとなんかない？ちょっと待って、そこしかないんすか？じゃあいいよ、それで。じゃあ炎色にして。炎色やないかい。どういうことやねん。なんか、カレーがどうのって書いてたね。いやいや、今日も絶好のキャンプ日和だね。キャンプについて何か力になれることはあるかい？カレー図鑑の評価。料理はすべてカレーになるということ？カレーの種類があるってことか。だから流行ってると言ってたんだね。まず、ガラル地方で流行り出したカレーライスという不思議な料理について教えよう。不思議な料理なんや、カレー。まず、木の実をドロドロに煮込んで作るのがカレー。根本がよくわからない。それをライスという穀物を炊いたものにかける。そう、カレー&ライスだな。さらに、トッピングといって様々な食材を乗せる。これにより、いろんな味が口の中で混ざり合い、新たな味を生み出すんだ。そんな素敵なカレーライスは、キャンプで作ることができる。作ったカレーは自動的にカレー図鑑に記録されるから、いろんなカレーを作ってみよう。カレー図鑑の調子はどうかな？まあ、まだ1個なんやけどね。どれ、ちょっと見てあげようか。今までアイナが作ったカレーの種類は1。まだまだキャンプルーキー。まずは何でも鍋にぶち込んでみようか。すごくアバウトである。頑張ります。1種類以上作った君にちょっと嬉しいご褒美だ。ん？アイナは粗挽きブルストを3個手に入れた。何それ？食材？アイナは粗挽きブルストを食材ポケットにしまった。キャンプの料理に使う食材の一種。だってことはこれもカレーの材料になるんや。あ、ウィンナー？ブルストとはソーセージの種類、ボイルして食べる。あ、なるほどね。粗挽きブルストはトッピングの定番だ。ぜひ料理に使ってくれ。ありがとう、嬉しい。で、あなたは？何をするのかね？あ、ここでワットが渡せるってこと？ワットで買い物ってことか。ヒールボール。捕まえたポケモンの HP と状態異常を回復する、ちょっと優しいボール。なるほど、なるほど。うわ、すごいな。ハイドロポンプまで行ったら8000ワット必要なんや。また来てくれよ。ヒールボールはなんか、定期的に買えそうやね。よし、それじゃあちょっと目的地。やっとエンジンシティに着いたよ。遠かった。急激に晴れたな。しかもなんかちょっと明るくなったし。ポスターとか超目立つやん。すごー。エンジンシティ、なんかいろんなものがエンジンを動力として動きよる感じ。わー、なんかすごいな。電車めっちゃ走りよる。これが都会ですか。ここは一体、なんか変なキャラクターおる。めっちゃ動きよった。気持ち悪い。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。
よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。まあ、なんかダイマックスのやつは捕まえた後は普通のポケモンになるっぽくはあるけど、まあ、あれでしか出てこんようなポケモンもしかしたらおるんかもしれんし、何より見た目的になんかすごい楽しいけいいね。あとアイテムがめっちゃ手に入るっていうのは一番嬉しいかも。